ちは、日本改革党靴沢です。タマランチン会長様、ヒカルヒカル様、フレーゲル男爵様、ご支援ありがとうございました。何度もご支援いただき誠に恐縮でございます。ありがたく頂戴して政治活動資金させていただきたいと思います。今日で関東大震災100年、朝日や毎日がさぞかしですね、朝鮮人虐殺ガーッと社説とかで吠えるのか、 NHK は特番やるのかなーって思ってたら、それほどでもないみたいですね。話題になってないから見えないのかもしれない、私に見えないのかもしれませんけれども、さすがにね、あの100年も経ってることを騒がれてもはてな、何って感じですよね。戦後78年経ちました。あと20年経てばこうなるんでしょうか。植民地支配が何それ、いうふうになるんでしょうか。その頃にはあの中国共産党と日本共産党と北朝鮮は消滅していると思いますけれども、願わくば朝日毎日 NHK も消えてくれ、日テレもあのテレ朝も全部消えててくんないかな。残ってるとしても今とはあの形が変わってて、全然今みたいな感じじゃなくなってるんじゃないかな、思いますけれども、増税メガネ、消費減税すると買い控えが起こり消費が減退するのでやらない、何言ってんだこいつと評判になっておりました。大評判になっておりました世論です。何言ってんだこいつ、頭湧いてんのかクソメガネ買い控え理論好きやな。財務省に洗脳されすぎ、こいついつまで総理やってんの、ここまでバカだったとは、てんてんてん。さすが岸田さん、目の付けどころが気違いそのもの。官僚の書いた紙を何も考えずに読んでんのかな。増税の買い控えは永遠、米や味噌、ガソリン買い控えできるもんならやってみろと、何その、 あの減税する、って発表したらその前にあの買わねくなっちゃうからみたいな、そんなのね、あの減税が実行されたらすぐね、あの解消するもんでしょうよ。減税であの消費が減退するっていうのも意味が分かんないであります。可処分所得増えんだから消費は下がるに決まってんでしょうが、増税メガネっつうかバカメガネなのかなって、周囲にですね、米買い控えできないですよ、味噌とか、止める人間一人もおらんかったのかなって、財務省はどういう手口でですね、こんな全く逆なことを洗脳してんですかね、このバカメガネ、に言い聞かせてんですかね。バカメガネと同じですね、その場その場で適当言ってやり過ごすタイプの、菅直人もですね、不景気だから増税って真逆のことを言ってたけどね、総理の時に。財務省なんかあの総理になんかやばい薬でも使って洗脳してんのかと、こんなバカなこと、ギャグなこと言って恥ずかしくないのかと、周囲は止めないかと、全く心配してしまいますけれども、全然おかしなこと言ってる。読売で 35%、 毎日で 26% の内閣支持率また落ちますね、こんなバカ言ってる、間違いないっす、だってバカなんだもん、すげえバカ。バカメガネ、2030年代半ばまでに最低賃金1500円を目指す、切り。これあの官僚があの予測したんですかね、無理なくできますみたいな、言ってですね、おっせーよバカと、罵倒されておりました。おい、来年いるかどうかもわからんだろ、遅すぎるわバカが岸田は、あと10年も総理やるつもりかよ、自民党が与党かどうかもわからんぞ、確かに翔太郎の親だわ、目指すだけ。近所のコンビニですね、まあ都内ですけど、時給1400円で募集してました。コストコは時給1550円スタートだっちゅうし、バカメガネの認識ってですね、世間についていけてないんでは。10月からですね、あの最低賃金の全国平均は1004円になるそうであります。1500円は 1.5 倍だが、10年もかけたら普通にそうなるでしょう。年間 2-3% の普通の経済成長で政治が同行しなくても
届くでしょ。これ多分あの財務省の官僚があのこうなる予定ですって、なんか自分に都合いい予測を提出して調子こいたんだな、このバカメガネがな。なのであの特別なんかはしないっていう宣言じゃないか。まさかあの安倍総理の9年、を超えて10年後も総理やってる気じゃないだろうなこいつな。バカメガネのあの長期政権なんて日本滅びますよね。増税ばっかされてね。日本自動車連盟 JAF 声明発表、トリガー条項発動させろ、ガソリン税と消費税の二重課税やめろ、まともです。このような自動車ユーザーが到底理解納得できない仕組みを一刻も早く解消するべきと考えますと。世論です。よろしいならば増税だ。ガス欠救助が増えたんやろか。なんか高くて入れらんなくてで立ち往生、とうとう黙ってらんなくなったんだな。ガソリン奪い合いのマッドマックスの世界が現実に。日本トラック協会はだんまり。増税メガネが減税するわけないだろう。岸田、自民党と財務省以外の話は聞きません。ガソリン値下げ隊どこ行った。財務省政治部長の岸田がそんな要望聞くわけない。マクロンがですね、ガソリン高いなら電気自動車に乗ればいいじゃないつって暴動パリが大変なことに。バカメガネはこの声明に反応せんでしょうね。まあ予測ですけど。このような自動車ユーザーが到底理解納得できない仕組みを一刻も早く解消すべき、全く反論しようないですもんね。大正論ですから。だんまり決め込むだろうな。私は車持って、いませんが、ガソリンの値段上がっとですね、すべての商品が連れ上がりするんで、無関係じゃないですね。メガネの自民党総裁任期は来年9月までです。21年の9月から、まあ、3年間だから24年の9月まで。自民党さん、なんとか岸田おろし、頑張ってくれ。内閣支持率、もっと下がってくれって思いますけれども。公明党、山口那津男、人民の不安を解消するために、日中双方が努力すべきだ。IAEA のお墨付きを全否定。IAEA が安全だよ、安心だよ。言ってんの、いや、人民が不安がってっから。みたいなこと言って、科学を全否定しておりました。世論です。何言ってんだこいつ。中国の報道官かよ。科学的が理解できない国に向かっても、意味がない。人民が不安で嫌がらせしてると思ってんの。人民より日本人の不安を心配してよ。中国は安全と知ってて難癖つけてんだぞ。この人は中国の金と女に完全に籠絡されてるそうです。ソースは言えませんけど、共産党小池、人民の不安を解消する責任は日本にある。同じこと言ってて、これ中国共産党からこう言えって指令でもあったんでしょうかね。人民の不安よりですね、何でも板伝されたり、学校に投石されてる日本人の不満を心配しろよ、この売国度って、思いました。中国共産党、全力で日本に圧力をかけ、原発処理水の賠償金を勝ち取ろう。人民、おお、これなんて読むんですかね。共生省っていうもの、共済省っていうの、伊予市かな。ちょっと地名読めないですね。ましてや中国の、の寿司店に放火。中国共産党が直接やったかもしれないですね。地元警察が捜査中ってありますけれども、中国共産党員が犯人だとすれば、まあ捕まりっこないわな。警察も中国共産党の手下ですからね。世論です。結構ダイナミックに火炎瓶投げてて草。これ監視カメラの映像残ってまして、経営者は中国人だったって落ち。9割は中国人経営って言うし、普通にそうだろう。中国に社員を出向させてる企業は何考えてんの。日本人経営の店は
撤退してこい。やばいぞ。中国で放火ってどんぐらいの罪なの。マジで渡航禁止にすべき。結局通襲事件が起こるのか。放火にあの火炎瓶使うって普通の人ではそういう思考にならないですからね。人民軍兵士の仕業じゃないか。一般人はそんなの思いつく？思いつかないですよね。日本ではあの火炎瓶作っただけで犯罪なんですけども、学生運動のあのパーさんたちが暴れたせいでね、圧かけるのが目的なんで、経営者が中国人でも、構わないってことですかね。寿司ならば何でもいいってことなんですかね。これでも中国にしがみついて撤退しない経営者はですね、自業自得だから、危険なことになっても緊急事態になっても国に救済求めるんじゃねえぞ、面倒だし、うまるさんみたいなことになったらね、人民、上海の自宅は東京の976倍の占領だった。頭が痛い兄ちゃん、ガイガーカウンター販売禁止になるんだこれ。中国共産党、ガイガーカウンター販売禁止、マジでした。世論です。マジですか。測られたら困るっていうことか。そりゃバレるもんな。禁止すれば禁止するほど気になる人民。闇販売はお手の物では。コロナの頃の体温計のように計測値上限付きのものが間もなく売り出される。都合の悪いものはなかったことにするのが中国共産党の大原則。これで中国の放射能汚染はゼロになるね。めでたしめでたし。測らなければどうということはないっていうことの、人民がパニックになってもおかしくないよな。現在市中に出回ってる測定器もですね、回収しないとね。もしくはあの放射能測定自体を違法行為にして禁止するとかね。さすがの人民もですね、自宅の線量気になっちゃうんじゃねえのこれ。測定器密売がはかどる予感がするんですけど、海産物を人民が忌避してですね、避けてですね、市場がガラガラっつうし、なんかあの勝手にダメージ受けてませんか。日本は何もしてないのにボロボロになってませんか。コロナの時にですね、38.0 度までしか上がらない体温計ありました。で、あのそれで測っても熱はないっていう、あったあった。思考が同じだから似たような放射線測定器出現するかもしれないですね。韓国人民デマで海産物を忌避。これはあの中国人民と同じ。韓国政府、もっと放射能検査増やします。人民がうるせえから。今までの検査予算300億円から800億円に、韓国国営 KBS、検査費用は日本が出すべき知らねえよそんなのって話でね。世論です。食い物だけじゃなくてアスファルトや家の外壁も測った方がいいぞ。その前に鉄筋の数を確認した方が、これはあの鉄筋手抜きして抜くんだって。で、あの材料費中抜きすんだって。猫ババいつものたかりモード発揮やな。日本は関係ないっつうの。教育って本当に大事なんだなとわかる。頼んでもないのに勝手に検査して費用を出せってバカ極まる。中国みたいに一切検査しなければいいだろう。韓国人がデマの影響を受けやすいのは日本のせいじゃないからな。本当だ。処理水は安全、全然問題ない。 IAEA の発表を信用せずに全否定と。ここもあの山口夏夫や小池晃と共通するものがありますね。とことん非科学的な人民ですな。日本の水産市場はですね、放出前と全然変わらないって動じないのにね。心配になった韓国人民、自宅を測り出したらどうなるんでしょうね上海ほどじゃないけど、ソウルの占領は東京の15倍っていうのは有名な話でして、韓国政府ですらですね、福島は22兆ベクレルだが我が国は190兆ベクレル、放出してんだよって発表してんですけどね。これも信じずですね、検査しろってうるせえから、公式の発表全く信じない韓国人民と。これはあの公式の発表の日頃の行いが悪いからですよね。韓国気象庁の1週間予測が 100% 外れた。韓国気象庁が晴れと言ったら雨、雨と言ったら晴れたっていう、こういう事件ありまして、これある意味
100% 当たったも同然ではっていう、事件も過去にありましたしね。プサンの漁師は NHK 天気予報を見てですね、漁に出るんですよ。自国のあの気象庁が信用できないから、NHK が死んでもスクランブル放送しない理由の一つであります。政府発表もですね、 IAEA の発表も信じない韓国人民では何を信じるかっつうと、自分の信じたいものを信じる、そしてデマに右往左往と、北朝鮮にしてみればですね、これほど操りやすい人民おらんですね。文在寅なんていうスパイを大統領にできたぐらいですから、今のユン大統領がまともかっていうとそうではない。皆さん誤解なきよう。ムンは反米親北反日でした。今のユンは親米反北反日と、反日は変わらない。竹島軍事占領中の敵国っていう状況には全く変わりないわけだし、文がやらかしたレーダー照射も誤っていないし、全く日本には日本にとって敵国だっちゅうのは変わんないですから、皆さん今度のユンはまともだななんて思わないように思わないように、なさってください。メール党員さん大募集であります。動画説明欄もっと見るをクリックして、そちらからご登録いただいて日本改革党をご支援くださると誠にありがたいでございます。よろしくお願いいたします。デトックスジャパン。